ミストが。うん、来た来た。いい子いい子。でもミストがね。でもミストがなんだ。うん、絶対向くよ向くよ。うん。座ってる時間長いもん。うん。取れない。食べれたんじゃない？なんかうんち入ってる。あれ何？あれお皿に入ってないな。割れたな。あ、抱えた。